レイの働く車が始まりました。レイの持っているおもちゃをいろいろ紹介していきたいと思います。楽しんで見てくれると嬉しいです。それでは張り切ってどうぞ。まずは救急車。白い車で困っているところに急いで向かってくれる正義の味方の車です。サイレンが鳴っているときは端によって救急車を通してくれるととっても嬉しいです。出発進行。次はパトカー。白と黒の車で悪い人を捕まえてくれる正義の味方です。赤く光ったサイレンを見たらみんなも危ないから近づかないようにしてね。前の泥棒止まってください。次ははしご車。ビルの10階ぐらいまではしごが伸びる人を助ける車です。はしご車はとっても大きいので道路を通っているときは道を開けてくれるととっても助かります。はしご車が通ります。前を開けてください。わー。次は蒸気機関車です。みんなはあんまり見たことがないかな。黙々と煙を出しながら走る電車です。トンネルを通るときは煙がお部屋の中に入ってこないように窓を閉めないと大変なことになっちゃいます。次はレッカー車です。JAF っていうマークがついていて、車が急に動かなくなっちゃった時に助けてくれる車です。レイのパパの車も一度止まったことがあるので、JAF には本当にお世話になりました。あの時はありがとう。助かりました。次は新幹線です。普通の電車よりも大きくて速いので、遠くに行くときは乗れる電車です。新幹線に乗って、この前は名古屋に行ってきました。レゴランドはとっても楽しいので、みんなもぜひ行ってみてくださいね。出発進行。次はアンパンマンバスです。アンパンマンとバイキンマンが運転している乗り物で、アンパンマンのキャラクターがいっぱい出てくるおもちゃです。ちなみにバタコさんたちは人ではなくて妖精さんが動いているそうです。すごいですね。止まります。次はミキサー車。白と黄色の乗り物で、中にセメントっていうものが入っています。セメントは動いていないと固まってしまうので、このミキサー車が必要で作られました。ミキサー車が通ってます。次は消防車。真っ赤な車で火を消してくれるかっこいい車です。火を消すためにすごいスピードで走っているので、みんなも消防車を見かけたら道を開けてくれると助かります。出発進行。次は救急車。救急車を呼んだ方がいいか迷った時は、シャープ7119っていうところにかけてくれると、救急車が行った方がいいか教えてくれるので、困った時はぜひそのボタンに押してみてくださいね。次は山手線です。レイが好きな電車で山手線に乗って都内をぐるぐるいつも回っています。テレビに山手線が一瞬映るだけで、レイはすぐに山手線だって気づくことができます。次は清掃車。白と青の車で清掃車がいるおかげで街はいつもきれいに過ごすことができます。みんなの出したゴミをいつも片付けてくれるので、清掃車のおかげで
とっても感謝しています。いつもありがとうございます。清掃車が通ります。街をきれいにしながら清掃車が走ってます。チャンネル登録おいであります。次はクレーン車です。クレーン車は穴の中に物を入れたり、高いところに物を運んだりと、とっても力持ちな車です。そのためにはラダーって言って足場が出てきます。これをちゃんとしないとレッカー車は倒れてしまうので、今度見たときは見てみると面白いですよ。次は西松屋のバスです。西松屋は洋服だけじゃなくておもちゃもいっぱいあってとっても安いので、ついついレイと出かけると買ってしまうお店です。注意しながら買ってみてくださいね。出発進行。次はキャリアカーです。車を運ぶ車で、車にまだナンバープレートがついていないときに運ぶことができる車です。この車がないと運ぶことができないので、とっても役に立つ車です。近くで見るととっても大きいので、今度ぜひ見てみてくださいね。次はアンパンマンが運転するショベルカーです。このおもちゃは親戚の子からもらったおもちゃで、レイはその親戚の友達が大好きです。アンパンマンが通ります。アンパンチ。次は京浜東北線です。山手線の次に好きな電車です。青いボディがとってもかっこよくて、いろんなところに持って行ったんだけど、砂場で遊んだ時に砂がタイヤに入っちゃって壊れてしまいました。みんなもおもちゃを遊ぶときは気をつけてくださいね。次は保育園に向かうバスです。このバスに乗ればみんなの大好きな保育園に行けるので、みんなも大好きかな。レイもとっても大好きな乗り物です。よーし、みんなで保育園に行くぞー。次はミッキーマウスが運転するおもちゃです。この黒い子がミッキーマウスで、後ろには MM って書いてあります。このおもちゃはラジコンなので、急に動いたり止めることができて、とっても面白いですよ。ぜひ遊んでみてくださいね。次は大型トラックです。ちっちゃいおもちゃだけど、実際は大人よりも大きい乗り物で、工事現場で働く車です。曲がりながら大型トラックが道の下を通ってます。次は2台の救急車です。大好きすぎて同じおもちゃを2つ買ってしまいました。だけど、レイは救急車が大好きで、救急車のおもちゃだけでだいたい15個くらいあります。驚きですね。次は都営バスです。レイがいつも乗っているバスで、いろんなところにすぐに連れて行ってくれるので、よく乗っています。車は持っていないので、移動するときはバスかタクシーで移動しています。出発進行。次は渋谷に停まります。渋谷です。次はハトバスです。ハトバスはいろいろな観光地に連れて行ってくれるので、この黄色いバスを見ると、いつもレイはハトバスに乗りたいって言ってくれます。また、こんな乗り物に乗っていろんなとこに行きたいですね。次はアンパンマンと SL マンです。アンパンマンミュージアムっていう時に買ったおもちゃです。アンパンマンの頭を押すと SL マンのタイヤが動きます。横浜と名古屋に行ったことが
あります。次は外国の救急車です。日本の救急車と違ってライトが青かったり、白い代わりにオレンジ色のものがあったりと、いろんな色があるので、見ていてとっても面白いですね。次は外国の清掃車。日本の清掃車は青い車が多いけど、外国の清掃車もいろんな色があって、見ていてとっても楽しいです。清掃車は街をきれいにしています。最後は銀色のトラックです。荷物をいっぱい乗せられるので、おもちゃ以外にもいろんなものを乗せて遊んでいます。それでは、長い間、レイの動画を見てくれてありがとうございました。また次の動画で会いましょう。みんなありがとね。バイバーイ。